はい、こちらどうも新しです、焼きつく番外編ちゅうことでね、また番外編やっちゃいます。焼きつくとか模式をシリーズ番外編、オールスターまで行ったのでね、オールスターまで行ったのでそこまでの育成状況でまた一つちょっとつく焼き麻をしたいんです。焼きつくの個人的に自分はね、あれです、焼きつくより焼き麻の方が好きなんで個人的にって言いがち、自分の癖として個人的にって言いがち、そういうところなんかオタクっぽくて嫌だね。この二人は連れていかん、いけん、連れていけん、あとは全員連れていきます。 K DH あり、 DH あり、投手起用、ほい、携帯の電池が消えた。おかしいんだよ、まあいいや、ダブルストッパー構想でいこうか。いや、やっぱ中継ぎだ。立山は中継ぎのエース。まあいいでしょう。よく見ていてもらいたいんだけどね、焼きつく内のデータとね、焼き麻内のデータがちょっと違うんですよね。同じゲームなのになんでそこ、ね、ちょっと見といて。見といて。ちょっと違うなってのがあるから。選手交代。おっと、俺のあんまり好きじゃない感じのオーダーになってます。なるはら、清宮を1番に。清宮をまた1番に。スボイを3番に、金子誠を下ろして、小笠原を2番に、超攻撃的クリーンナップ。稲葉をここに上げるか。で守備が稲葉当番の入れ替えと。まあ、これがベストメンバーですね。いいですね。いいですね。サードの守備がひどいことになっていくのも、それはもう仕方ない。今回のプランでは仕方ない。小笠原はサードで使いたいんだ。そういう新しいデータ。これにセーブしてよかったか。ちょうど一旦これでストップ。野球はそのディスク入れがやり直します。ほなまた。ほいほい、野球はそセットしてきました。野球はそセットしてきました。ディスクを入れ替えてきました。やっていくぞーい、やっていくぞーい。8月に作ったデータで、さあ対戦するはまたあの超えられない、なかなか超えられない、あのカープで1年目から優勝シリーズのカープと対戦いたしましょう。またやろう、また再戦を。もうええ加減飽きたわっていう、そういう声も聞かれてもおかしくないですけども、東京ドームでいいや、もう今回は東京ドームだ、今回は東京ドームだ。でもまあカープでしょ、これを倒さんことにはいつまでたってもこの模式用シリーズがね軌道に乗っていかん。全部マニュアル。K。オーダー変更。あれ ?DH ありにしたんか。これ、オッケー。これなら勝てるでしょ。トヨタ何差し見ます？ 2 球種しかないけど。このトヨタ行こうか。取ったしね、せっかくね。向こうも強いね。向こうはあの、DH 入れたことでキャッチャーが瀬戸になってますね。キャッチャー、小笠原を使うっていうのが、DH なしの、あっちの、あの、1年目から優勝シリーズカープの強みだったんですけど、瀬戸がいることによって、普通に強い打線になってますね。いやー、今日この、おもむろに野球麻をしてるには理由がある。理由はない。野球麻がしたいんですっていうのもあるんだけど、ね、疲れてるんです、今日は。あのボランティアに行ってましてね、災害ボランティアに、この連休を利用してね、ボランティアに行ってたんです。いい、巻いた、見よこの身長の方、ボランティアに行ってもヘトヘトの状態で、ヘトヘトの状態で、とりあえずまあなんだろう、ゲームしてえなって、部屋に帰って、あ、ゲームしたいなって、それで野球はそうやってます。そういう感じです。本当はあの動画上げるつもり全くなかったんだけど、まあやります。たまたま今再生数が伸びてるから、その流れに差を差していこうと。禁じ手、外からのフォーク、じゃあ上からのフォーク、禁じ手。うん、いい球。炎天下の中ね、今日はあの警棒っていうんかな、なんかあの
見逃してストライク。交通整理とかする人が持ってるやつ。警棒じゃねえな。なんつうの。光る棒。武士ザーブレード。そう、武士ザーブレード。武士ザーブレードを振り回してきました。本当はそういうつもりじゃなかったんだけどね。今日はなんか。え？ホームランじゃない？イエス！すげえ球。内角高めの。アフターブロックチョコ食べれるブロック。あ、選手のデータ全然見てなかったな。こういうの全然見てなかったな。 ADBBB とかすごい、ちょっと呼吸が悪いですねとかね、見てなかった。ああいうチェンジアップ打っちゃうんだよな。なんか全然ド外れしてない。ああ、一人だな。一人だ。清宮。清宮シーズンでね。清宮の活躍を追っていきたい。ホームラン見たい。いや、これは難しい。入ってるもんね。入ってる。というわけでね、まあ、ボランティアの話をちょっとまあしようかなと思ってるわけですね。実況、ゲームの実況動画のカゴつけて、にカゴつけてね。おい、おい、まあ知らん。サードの守備は悪い。小笠原のサードの守備は悪い。今日は、高橋川の河川敷でね、ゴミの選別の、それをやるっていうことでね、なんか、ゴミ選別？トラックが。軽トラとかトラックが運ばれ、まあ、浸水した地域で出たゴミとか運んでくるから、それをトラックが来たのを可燃ゴミ、ガラスゴミ、不燃ゴミ、家電製品とか畳とかタイヤとかそういう感じでね、整理していくということをやっていくっつって説明を受けて、バスに乗って護送みたいな感じだな。バスに乗って、もう市役所の脇のね、暗い通路でね、暗い通路っつうか、まあ外なんだけどさ、暗くないか、日陰みたいなところでさ、怖いよね。ボランティアってさ、自分が登録したら好きなことやれるとか、そんなこと全然なくてさ、何やらされるか分かんないんだよ、ついていくまで、そこに行くまで、現地に着くまでさ、何やらされるか分かんない状況で、行くわけさ。で、まあ、あれだな、まあ、それ全部のボランティアはそうとは限らんとは思うんだけど、ここが特にだと思うわ。何やるかわからん状態で、とりあえずバスに乗せられてさ、バスに乗せられるんだけど、その乗せられるのも順番なん、ただ順番、そう、着いた順みたいな。で、今日はその男の人は体力にある、男の人はこちらに来てくださいって、なんかこう、そこでもどっちつかずの体力取ってたわけさ。なんか女の人を混じってるグループと男だけの方がいて、グループがあって、男だけのはちょっといかがなものかなっていう、男子校じゃねえかっていうんじゃないんだけど、そんな体力自信ないし、で、男だけ組なんか絶対もういかちそうな人しかいなくてさ、いや、どうかなと思いながら、その前二十何人ぐらいが男女混成、後ろが男だけで、その男だけ、前のグループと男組の真ん中ぐらいにいたら、に、こう、陣取りとか、その辺にいたら、なんかこう、後からこう来る、ああ、何やってんの？女の人がこうね、混ざり込んできて、結局やっぱり男だけのグループに、男だけのこの、バスに入れられて、ゴミ処理という仕事に就くことになる。ゴミの選別という仕事じゃねえけどな。役割につくことになり。もうこれ死んだわと思ってたんだけど。これ辛すぎるし死んだわと思ってたんだけど。そんなことなくてね。あ、まあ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 、許す。まあ許す。で、実はついてみたら30分ぐらい、その確かに厳しかったよ。違う！ああ、失敗。さあ、なんでセカンドに投げた？
30分ぐらい、1時間ぐらいかな、ついてからそれをクロジャンカーのガラスとかをこう、積むトラ、来たトラックの積み荷下ろしみたいな感じで、さあガラスとかガラスが来たらガラスのところに行くみたいな、家電が来たら家電のところに行くみたいな、してたんですけど、なんかちょっと休憩して、休憩してる人たちはちょっとしんどいかなと、しんどいと思うけど、上に上がってって言って、その河川敷の上のところ、土手のところでさ、トラックの誘導係みたいなやつやって。トラックの誘導係あります。トラックの誘導係。まあ、4人ぐらいいて、で、2人ぐらい場所があって、2つぐらい、2箇所ぐらいのポイントがあって、まあ、交代みたいな感じなんですけどね。いやー、警棒振ってるだけの仕事は、さすがにちょっと楽でございましたね。警棒じゃねえんだっつって。ブシザーブレードだっつって。ブシザーブレードなんつうのかな、上が赤くて、光る棒は。ライトセーバーみたいなやつ。ブシザーブレードだな。俺ら世代はあれはブシザーブレードっていうけどな。新庄、今日ここまでの成績です。を振り回してました。先天と。何時間ぐらいかな ?3、4時間ぐらいかな。休みとかなしでな。休みあるね。昼飯休憩とかなしで。うん。10分交代ぐらいな感じで。トータルでそんなに長いこと振ってはないんだけど。まあ、いかんせん暑いしね、しんどかったわ。というのは、まあでも下でゴミをね、選別してる人たちの苦しさに比べれば、自分でやったのはイージーな任務だったなっていう、ね。で、3日間やったんですけどね、3日間の中でも一番今日は楽だった。そういう意味では。いい、何やってんだ、小沢。取り付くべきだな。ともか、あぶんわか、チカチカチカって点が入ってないんやないかい。新庄のキャッチングです。取る瞬間にちょっとジャンプ。最近 YouTube のなんだで、あのジャンプキャッチの意味をなんか説明してる動画見て、おおすげえって思った。ぜひあれ見るべき。ウィーズ、オッケー。金子誠の早球の正確さよ。まあボランティアね、なかなか多分今回こういうボランティア初めてだと思うんだけど、東北のね地震があってから、あれあってなんか自分のなんか無力さを思い知ってさ、なんかできることねえんじゃねえかと思って、まあそのもっと人の役に立てる人間にならんといかんなと思って、大学とかもう一回勉強し直して入ってるっていう節もあるから、そういう部分、なんだろうな、ボランティアじゃないけど、もっと本当は役に立ちたいんだよ。だけど、まあその、その時何もできんかったから、行くことしかできなかった。現地に行って、目で見るしかできんかった。どういう風な状況になってるのか、どういう生活になるのか、みたいな。それを見るだけしかできなかった。今回は、実際手を動かして、人のためになることをしようと。まあ、目の前で起こってることだしね、熊本の地震とかの時は何もできてない。から言えたあれじゃないんだけど、どうして目の前に怒ってるから、いけるかっていう感じで、決まりました。しかしまあ、無力だな、俺はまだまだ。全然無力。力も足りん、体力も足りん。別に力つけて体力をつけてってことをしてきたわけじゃないんだけどさ、ここ何年間か。でもまあ、そういう部分じゃもう全然だなっていう。まあ、それでも役に立たなかったとは言わないよ、ゼロではなかったと。思いたいけどね。よし、バントのホームラン。インコースのスライダーにはめっぽう強いっす。インから入ってくるスライダーにはね、焼き付く的にはその球はもう、緊急。チェンジアップはどういうのなんだけど。まあ役に立たなかったとは思わん。でも、もっとだな。すごくたくさんいる人の中でのちっぽけな自分でしかなかった、今回のアルバイトで、今回のボランティアで痛感したのね。たくさんいる人たちの中でのちっぽけな存在を痛感した。でも、まあそんなもんでいいかもしれんけどな。初めはね。ボランティア行こうっていうさ、人も、行ったことない人もいると思うけどさ、まあ行ってみるとまだ変わると思う。その現地に行くと、みんななんかそれぞれに誰かの人に役に立とうと思ってる思いに駆られている人たちが来るわけでさ、そういう中では割と
まあまあ人間もそんなに捨てたもんじゃねえなと思えるよ。それって結構大事だなって思う。まあ時々ね、人類なんで滅んでしまえばいいと思う程度の自分にとってみればね人間も捨てたもんじゃねえと思えるのは大事かもしれない。東海マスターアジアかなって感じで、うん、そういうことです、そういうことです。どういうことだよ。いや、いいね、トヨタいいね。2球種しかないわ、3球種しかないわには結構抑えてる。今のホームランボールだぞ、高めのスライダーなんて。ボランティア語りしていくかい、せっかくだし。もうちょっとボランティアと。いや、うまい、これうまいよ。今のボール球、外角低めのボール球、あ、いい球。1日目は一番過酷だった。もうこの3日間、3日間ともバイトしてたんですよ。3年、バイトじゃねえ。3日間連続でボランティアしてたんですけどもね。1日目は一番過酷だった。やっぱ受け入れの初日だから。ちょっと待って、走っちゃった。受け入れの初日だった。受け入れの初日じゃないか。休みのボランティア受付の最初の日だった成果もあるんだけど。いやーね、ほんと。うまっ、小笠原、うまっ。からくりですね、空調が効いてる。初日はね、本当にしんどかった。本当にしんどかった。しんどいながらよく頑張って、俺はっていう。も俺もしんどかった、すっごいしんどかったんだけどさ、4人組のピアノ、4人組のピアノじゃねえ、4人組のカルテットでさ、カルテットでいいか、フォーマンセル。なんだけどもさ、俺以外は3人女の子でさ、女の子な、女子大生みたいな風のね、もう全然背も俺より全然低くて、自分より全然低くて、でも細いな、可愛らしい感じで、言葉がさ、同じ空間で、同じぐらいの重労働を強いられてるわけさ、これもう変、普通に音を上げそうな、へこたれそうな状況下でさ、壊れた古民家の、壊れてないな、古民家の薄暗い台所でさ、その土砂かな、土石流でもないな、濁流でもめちゃくちゃになってる、その台所でさ、棚を上げはい、キッチンだ、棚を上げて食器を取り出し、鍋を取り出し、割れたガラスを拾いみたいな、泥を吐き腐った米とかをさ取り出してみたいな、やってるわけじゃない。普通にもう泣きそうだよな、もうその状況はさ、辛すぎて。別になんかその状況をおもんぱかって辛いんじゃないの、もう普通に地獄なんだ。暗いし臭いし汚いしみたいな、普通に地獄だ。そこ思うのも、俺ここでやる、へこたれちゃダメだなっていう、そういう状況だよな。でも普通にへこたれてる、息もすぐ上がるしな、情けねえなと思ったが初日で、ほんとしんどかった。はい、終われと思うのよ、私は。水もすぐなくなるし、ボランティアってのはなかなかしんどいなと思ったの初日。ウィー、この判断は間違い、この判断は間違い。バカ、ヒルダースチョイスですね。じゃあ帰るか、動け、小笠原の足が止まっとる。させない。いい試合だ。初日なんか他に思うことあったかな、まあでも初日はね、それでもね、家の人とか結構、家の人とかも部屋の方、家の片付けをしてて、待ってたんかな。あ、ちょっと待って、なんで、じゃ飛べてない。あー、もうちょっと。やーだー。やーめてー。家の人とかも手伝ってくれてて。まあ、おじいちゃんとおばあちゃんが暮らしてる家なのかな。で、まあ、家族の人も、ちょっと遠方から来てるのかどうか知らないけども、知り合いとか友達とか呼んで、やってる中だったからさ。割と和やかな雰囲気、穏やかな雰囲気の中で、
何回か感謝されたんですよね。だから辛かったんだけど感謝の言葉があるからまあなんかやってよかったかなっていう、そういう気取りでした。よいやってーナイス新庄うまい、いやうまいのに。で2日目はもっと上流のねエリアとしてはもっと上流のエリアで、まあマビとかよりはまあ総社市のボランティアみたいだからね違うんだけど、マビとかより全然上流のねところで、まあ川の氾濫した川によってちょっと濁流でも飲み込まれたのかな、あの古民家の納屋とか畑とかの枝拾いとかしてました。そこもすごいね、そこはねすごく男の人がねあのチームで組まれててね、でまあ学校の同級生とかとも行ってたんですけども、まあでも暑い日だったからかな、もうみんなヘトヘトでしたね、ヘトヘト。家もなんか狭いしね、通路がね運ぶ通路が狭い中をこうバケツリレーみたいな感じでちょっとずつこう本とか運び出し、ね、まあ地味ではあったけどあれもしんどかったな。今にしとめればね、まあ、3日目が一番楽でした。うん、もうそうね、ボランティアってその現地に着くまで市役所で割り振られるまで何のその役割が与えられるのか分かんないんだ。それすごく意外だったな、自分が何するのか分かんないんだよ着くまで。だから現地の作業ですって言ってるとこまで言うんだけど、現地作業できますって言ったらもうほんとそのどこに行くか分からん、何をするかも分からないだから不安も大きいし、なんなら長靴もいらんとかって場所に行くぐらい長靴痛いからさ、今日なんかコンクリートの上で作業してたからさ、おっと失敗だからさ、それはもうあの長靴だと暑くてね、いやうまいですね。一気に入れるかい？入れちゃうかい？まず通り。はい。うわ、肩強いな、瀬戸。二投が限界。で、バント。そうだ、ああ、失敗。右にバントかな。うまい。でね、バランティア行ってみるといろんな人がいますわ。さっきも言った女子大生風の人もいればさ、ちょっとダメ。行けばさ、手ない人とかもいるんだよ。手ない人、片手ない人がさ。まあ、手ないと腕からないわけじゃないよ。肘の先からないみたいな人とかもいるんだけどさ。そういう人もなんか、ちゃんとボランティアに参加して、ちゃんと活躍するんだね。やっぱりね。全然自分よりもね、この新しいのが全然、ちゃんと役に立ってるっていう。二日目だったから、あれだけど、家主さんとの話を聞きながら、これがいる、これがいらないの、そうです。さあ、選別にね、2の、まあ、右に横にいて、あれはなんでみたいな話をこうしてるとか、そんなね、行ってみるのの敷居って結構高いじゃない、1日潰すっていうのもあるんだけど、それ以上になんかこう、まあ、知らない人たちとね、気心の知らない人たちとなんか泥に紛れて作業する、何を用意してもいいのかもわからないし、もしかしたら自分は役に立たないのかもしれないみたいなことも思いつつさ、なかなか参加するのって難しいと思うんだけど、でもいや本当ね、いろんな人がなかなかコミュニケーションしたじゃんみたいな人もいたりするけど、やっぱ行くとそれなりにやっぱね役割与えられて役に立つんだよ、人間っていうのは。そんなもんなんだな。だからそれこそ引きこもってる人とかさ、自分何のために生きてんだろうってよくわかんねえなみたいな、そんな人とかさ、いやそれこそな、今日とか行くときに途中とか見かけるあのなんか高そうなバイクに乗ってバリバリ言わせてるね
ヤクザみたいな、ヤクザじゃねえ、暴走族みたいな人たち。まあ暴走族が高いバイクにならないか。ツーリングしてる人たちとかもさ、普通になんか時間があんだったら、時間があんだったら誰か人のためになんか役に立つようなことで、これはヒットだわ。いや、ダメだ、全然取れねえ。しサーカスじゃいいなって思うよ。家でゲームしてるんだったらさ、なんか目の前でこういうこと起こったら、ちょっと甘く。バカ。今のは、ホームに投げようと思ったんだけど、間に合わなと思ってファーストに投げたら、ファーストいないわ、そりゃ。そういうミスです。ピッチャー交代。ロケット、石。ザ・ロケット。いやーまあね、みんな参加してみたらいいんじゃないかなと思います。すごい月並みなことがね、役に立たない人なんてきっと誰もいないんだよ。そういうところにいざ行ってみたらね、まあ、もちろん怪我したりとか病気になったりとか絶対それダメだよ。そんなことするために行っちゃダメだよ。そんなことに ならないように、それは最新の注意だ。サードバカだな。それは絶対ダメなんだけどさ、それはもちろん絶対ダメ。うん、だけどね、まあそれこそすごい遠くから来てる人もいるわけだ。小笠原の守備力、なんかもう福島とか仙台とかさ、東北の方とかさ、来てくれる人いるわけさ。なんか新聞で見たらね、で市役所のそのまあ広場とかではなんか杉並区とかのなんかね、直帰来てる人とかいたりさ、まあ、当然神戸とかさ、そういうとこからも来てるわけやけどさ。無理ー、小笠原じゃ止め。サードが穴だな。森本一人に変えるか、狙われてるぞこれ。ネジ屋さんのおかんのしら。うわー、当然かここで。遠くのボランティアに行くのはさすがにどうかと思う。それはもうガソリン代だけでさ、そのガソリン代払うぐらい、ガソリン代分ぐらいはもう寄付したらいいんじゃねみたいな思ったりする。まあそれはもう気持ちだからな。ガソリン代以上の働き実際感謝されると思うしな。それが人手は大事だから、それはまあそれはそう言えないんだけど、そんな遠くからねわざわざ来てもらわにはいけんぐらいだったら、その件で起こってることだったら、その件の人たちがみんな重いボランティア活動すればいいんじゃないかなって思うんですよ。今回はまあ岡山だけどさ、自分が岡山に住んでるから岡山のボランティアだけど、広島だったら広島でまたね大変なことになってるし、高知とかでも新人は出てるしね、愛媛でももちろん当然ひどいことになってるし、もうすごい多くの県に渡って大変なことになってるわけさ。だったらさ、そういうところに行ってから、そういうところに住んでる人はさ、自分の件で怒っ、おいー、かばはんだ。くわー。ちょっと制裁を書いた。喋りに集中しすぎて制裁書いてるわ。あと2人か。よしやるぞ。ダメだ。一応今入ってんだな。タイミングバチしなんだけど。なあ、これ全然ダメ。ファール。しかも入ってる。またストライクゾーンだ。うわ、ストライク。まあ、昨日まで参加は良くないと思うんだけど、でもかといって完全防備のボランティア姿、清掃みたいな、そこまでなくてもいいんだよ。なんかある程度でいいんだよ。行きゃなんかそれなりの仕事があるわけだから。もちろん長靴、手袋は一番大事だけどな。手袋大事だな。あとはまあそんなに大事じゃないんじゃないかなって思うよ。だからそこまで穴取っちゃいけんけどな。適度に休憩挟みつつ参加してみたらいいんじゃないかなって思います。
まあ大体うちのエリアは、うちのやってたエリアはね、大体もう総社のあたりはね、東京ドームだからこそのホームランだ。跳ね返って、ここのところこうポーンと跳ね返って入るパターン。東京ドームなので、焼き付く東京ドームなので。まあ人生観変わるとまでは言えませんわ。そこまでは言え、保証できない。がそんなに敷居高いもんでもないし、時間とか休みがある人はぜひとも出たらいいんじゃないかなと思いますよ。思いますよ。あ、今気づいちゃった。ちょっとこれあれだね。下だね、もうちょっと。もうちょっと下だね。これぐらいだった。これぐらいちょうどぐらいだった。今気づいた。ああ。これがちょっとね、ちょっとここが、ちょっとこれがもうちょっと高い低いの。で、ずれた。大丈夫。OK。ほんまに？うん、大丈夫だ。うぃ。点取られてる。クソ守備で8点取られる。でもあれドンヒットか。守備がね、守備がちょっと感覚が間を置いたことによって感覚が。まあね、ボランティアに行って亡くなった方も結構ね、今回の熱中症とかであったらしいですね。まあ、それは良くねえと思うんだ。人助け、自分が死んでの命やってんの、自分が死んでの人助けは絶対ありえないと思う。そんなのは。そんなのはただの自己犠牲であって、自己満足であって、それはダメだと思うんだ。自分の身が守れた上で誰か助ける。それはもう、最低限の前提条件だと思うんだけどね。うん。だからまあ、当然体力に自信ない人は避けるべきだと思うし。ここでさらに1点かい。強いね、カープ。強いね。なんて思うんだけどね。でもまあ、ね。こういうの見てる人たちは割と体力あるっしょ。こういうの見てる人たちは。時間があるってことかも。まあ、今回とは言わない。もしも、次そういう機会があったら、ぜひ参加してもらっていいんじゃないかなと思います。お金の現金を積もれとかそういうのは言わない。それは違うと思うんだ。他の、まあ、余裕がある人はね、自分がそういうの手伝いに行けないけども、お金に余裕がある人はそれでいいと思うけどね。うわ、金子誠からの打線で小林寛を攻略ってのは難しいでしょう。ボール。真剣勝負だ。これがな、入ってんだよな、実はな。入ってるわ。あれが入ってんだぞ。入ってるかね。ボール。いやー、喋ったな。30分ぐらい喋ってたな。喋り通した。そういう時もあります。いやー、考えたらさ、帰りに、ココイチでカレー食いながら、何時で見てたらさ、もうちょっと欲しいと思ったもん。何時見てたら、本当は、写真撮ったやつとかさ、写真撮ったやつは別にパシャパシャ撮ってたわけじゃない。帰りとか休憩時間とかにちょっと撮ってた写真とかをさ、スライドショーみたいにしてあげながら、語り動画みたいなのあげようかなと思ってたんだけどさ、ボランティア語り動画みたいな、アザラシのボランティア体験記みたいなさ、動画あげようかなと、うまい、東じゃない、うまい、やめて。あげようかと思ってたんだけど、何時見てたらさ、なんかその、よくねえと、そういうの SNS にあげるのは、遠慮するべき、配慮するべき、被災者のことを思えば、壊れたハオクの写真なんかどうだ、遠慮するべきだ、配慮するべき、釘を刺されたなって、別に見なかったふりをすればよかったかもしれないけど、そうも言って、うるさいんじゃないか、今回、ボロボロやんか。あと何もあるな。そういう写真スライドショーを上げながら動画を自重しました。
そしてそれが、その結果これです、これです。焼き朝でカーフにボロボロに負けるという動画になりました。この回が、この回がひどいな。ちょっと意識が野球に集中しなかったらご覧のありさまよ。ボロボロ打たれたな。それ以上のなんかヒット数とこのアンダー数と得点のこのアンバランスさがすごいね。いやー、まあそんな感じでアザラシ先生のボランティア体験記でございました。ボランティア体験記のコーナーでございました。疲れた。今日も寝ます。またまた。